りあの子を振ってみたのさ。あの子が私に惹かれてたのは私が年上それだけだもん。私が送ったライターをあの子は手切れに叩きつけ、バカ野郎バカ野郎って泣いていたっけ。抱き抱き起こすか、抱き抱きないと。あの子が好きだった、本当に好きだった、一人にしといて。もともとあんたなん